どうも、みなみなさま、こんばんは、すすです。今回はですね、敵の下に隠れるとか、簡単に言ってもう見てもらった方が早いんですけど、ちょっとやっていきたいと思います。これはちょっとさっき動画撮った時に、大体なんとなく見て察しはできるかなと思うんですけど、例えば下に降りるとかで、あ、やばい、この動き、下にこもる動きっていうのが、ちょっとダメな場合があるんですよね。回復するとき、例えばこういう時に飲んだりとかって全然あるんですけど、時と場合によっては相当不利な場合があるんですよ。で、それが何なのかっていうのをご説明していきたいと思います。例えば敵が中に入ってて、敵こもった場合って大体不利な状況なんですよね。で、これやられた場合、わかります?敵の、これが全部敵のクラフトだと仮定してくださいね、まず。で、今貼ったのが自分のクラフトです。で、ここでなんですけれども、皆さん、わかると思うんですけれども、敵のクラフトはエディットできないですよね。ですよね。だから、ここから入られる場合は、もう完全に外側の敵がタイミングを合わせれるんですよね。いつ開けるかなんて。で、その動画の方を見ていただきたいと思います。では、どうぞ。はい、では見ていただいた通り、こんな感じで結構不利なんですよね。この上から上にいる場合、下にいても、エディットでいきますし、昔はですね、これが透明だったんですよね。この半透明に今なってましたけど、なっちゃいましたけど、昔は透明だったので、めちゃめちゃ強力だったので、昔ほどの凶悪さはないんですけど、普通に不利です。普通に。こっちの任意のタイミング、外側にいる敵の任意のタイミングでこうバッて開けれるので、こんな感じで、明らかに主導権を敵に取られてしまうので、中だともう正直逃げ場がないんですよね、ここだと。だからこうなった場合は、先にあらかじめここ取って、こうやってなんか、いや角度的むずい、こうやってやって、こっちから逃げるとか、これが全部敵の壁だったら正直まずいっす。だから、逃げる場合はこういう風にこの中の階段を壊して敵が撃ってくる方にこう斜め階段やって後ろから逃げるっていうのが、逃走の仕方だと思いますので、ぜひ活用していただければなと。普通に自分も回復するために中に入ることはあるんですよね。だけど敵にこういう風に外から、スクワット、野良スク最近ハマってるんで、スクワットやるんですけど、2人3人4人にこう囲まれてこうボコられることって全然あるんですよ、回復中に。回復って外でやったら、普通にタコ殴りなんで、どっかの「ああ逃げよう逃げよう逃げよう」っつって、こうやって入っていくんですけど、敵に見つかってタコ殴りにされるってことが全然あるんで。そしたらもういち早く逃げないといけないんで、その使い時によっては結構まずい状況があるので、皆さんぜひこの部分を覚えてやっていただけるといいかなと思います。
最後までご視聴いただきましてありがとうございました。良ければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。ではこれからも動画を作っていきますので、その時はまたチェックのほどよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあの。